バ店です。イエイ、こんばんは。さあさあ見てください。何をですか？え？何これ？足出てる。え？足出てる。出てますよ。これ何入ってるのかな？このポッケには。ワンワンです。ワンワンですか？ワンワンですね。ワンワンです。ということで今日はミワちゃんをご紹介しますということでのちょっとイコールにはなってないんですけどまあいいか。突っ込んでるミワちゃんをご紹介します。はい、はじめましてミワちゃんでして。はじめまして。ミワちゃんは基本何をしている方ですか？あとココアの方で家庭のアシスタントをやってます。お、将来は何になる予定ですか？カメラマンですか？キャメラマン。キャメラマンになるんですね、はい。じゃあいつかアズのお客さんも撮るわけですね。そうですね、できたら。お、じゃあ可愛くかっこよく撮ってくださいね。はい、頑張ります。じゃあネモちゃんからミヤちゃんに質問を。嫌いな食べ物は？嫌いな食べ物はフキノトウですなかなか、うん、いないですね、フキノトウ。なかなか食べれるところがない。うん、そうですね、難しいですね。じゃあもう一個質問いきましょうか。いつもファッションのポイントはおしゃれなんですよ、いつも。あら、ありがとうございます。もともと洋服は好きなんですけど、うん、その雰囲気にその人とかその場所に合った服をしたいので、ココアっぽい雰囲気で洋服を着てるつもりです。なるほど。じゃあぜひぜひね、来た時にはミヤちゃんの洋服にもポイントしてもらって。そうですね、はい、まあ、もっとおしゃれになれるように頑張ります、はい、でも面白いミヤちゃんなので皆さんぜひお話しかけてくださいはい、じゃあミヤちゃん最後に一言意気込みどうぞ。意気込み、まだ10月からということですごく緊張していましてだいぶ皆様にご迷惑をかけてるんですけど。そんなことないよ。ありがとうございます。はい、素敵な写真を撮れるように、村井さんのようになれるように頑張りたいと思ってます。おー、はい、頑張ってください。みやちゃんファイトファイト。じゃあそんなみやちゃんをぜひぜひ皆様応援よろしくお願いします。ではまた明日。バイバーイ。バイバーイ。